かかってる。向こう合わせでした。ダメです。大きなドバン大きすぎるかな。引いていったかな。当たってますね。なんか大きすぎて取れそうね。合わせてみます。です。いいんだけどな。よしよし。すりむくり。見てね。お願いします。ありました。です。
てった入ってった。あ、すみません。はい、ありがとう。嬉しい。待ってます。よし。もう一匹の順番。よし。あ、ゾロゾロついてくる。よし。です。ああ、気づいてくるね。
いや、おいで先に針がかかってみて、水の中でもう出ましたね。合わせます。はい。おわ、でかい。でかい。お、また食ったな。今のやつか。大きかったぞ。飲ますか。合わせます。あ、別のやつだ。別のやつが来た。別のやつが来た。でかいのがいるな。奥行こねえか。来ないか。12時15分になるところです。これで今年の釣りは終わりにします。